ねえマリサ。うん、どうした霊夢。今年も10月に入ってまあまあ経ったけど、一年もなかなか早いものね。確かに、あと11月、12月で終わるもんな。12月はクリスマスだからケーキが食べられるわ。でも、一つ言いたいことがあるのよ。それはなんだ？私の誕生日は12月20日なの。だから誕生日とクリスマスを一緒にされて、プレゼントは1個なのよ。毎年毎年、私は誕生日とクリスマスを一緒にされて、たまにそういう人いるよな。悲しい。クリスマスで思いついたんだが、霊夢はクリスマス休戦というものを知っているか？いきなりね。クリスマス休戦、聞いたことないわね。名前からして大体予想はつくけど、戦争に関係してるのね。その通りだぜ。では今回はクリスマス休戦について解説したいと思うぜ。よろしくお願いします。普段このチャンネルでは地理や歴史のこととかを解説しているから、興味のある人はチャンネル登録お願いします。サブチャンネルやツイッターは概要欄から見ていってね。ユートピア、ライトのなんちゃらかんちゃら。クリスマス休戦は第一次世界大戦中の1914年のクリスマスに起こった出来事だぜ。第一次世界大戦中の出来事なのね。1914年6月28日、ボスニア・ヘルツェゴビナの首都サライボで事件が起こるぜ。オーストリア・ハンガリー帝国の皇太子夫妻が暗殺されたサライボ事件だ。これをきっかけに同年7月28日、第一次世界大戦が勃発するぜ。塹壕戦などによって第一次世界大戦は予想よりも長期化するんだ。そして12月24日、1914年のクリスマスがやってくるぜ。この日西部戦線でドイツ軍とイギリス軍がクリスマスを祝い、一時的ではあったが戦闘を停止したぜ。ドイツ軍とイギリス軍は敵同士だぜ。しかしクリスマスという特別な日のために停戦したんだ。戦争中、さらに敵同士なのにもかかわらずクリスマスを一緒に祝うってまさに奇跡ね。そうだな。聞きたいことがあるんだけど、西部戦線ってのはどこかしら？西部戦線はドイツ・フランス国境、ベルギーのあたりだぜ。なるほどね。じゃあもう少し詳しくクリスマス休戦について見ていくぜ。まず見ていくのがクリスマス休戦は公式の休戦ではないということだぜ。つまりイギリスとドイツが休戦しましょうって言ったのではなく、前線にいた兵士たちが休戦しようと勝手に休戦したわけだ。なおさら奇跡ね。兵士たちの人間っぽさが出ていると思うわ。ではどうやって休戦したのか、3つのパターンを解説するぜ。一つ目のパターン。イギリス軍将校によると、あるドイツ兵士が手を振ってきたらしい。すると塹壕の中から兵士がどんどん出てきて、自然な形で停戦したんだ。敵の軍に向かって手を振るってすごいわね。でもそれで停戦できたのならよかったわ。同じ人間なんだなーって思うわ。じゃあ二つ目のパターン。イギリス軍の兵士がドイツ側の塹壕にあるものが見えたんだ。それはクリスマスツリーであった。さらにドイツ側の塹壕の中から歌が聞こえてきた。それを聞いたイギリス軍も歌い出し、お互い塹壕の中から出てきたんだ。そして停戦したんだぜ。なんか作り話のようにも感じるほどの奇跡ね。すごいことだと思うわ。以上のような感じでクリスマス休戦に至ったんだ。では今度は、休戦中兵士たちが何をしていたのかについて解説するぜ。停戦中、独営の兵士たちは、酒、タバコ、チョコレートの交換や記念写真の撮影、埋葬式、サッカーなどを行ったぜ。上の写真はその時に撮られたものだぜ。結構いろいろなことをやっていたのね。たとえ敵同士であっても少しでも楽しめる時間が作れたことは兵士たちにとって最高の時間だったと思うわ。そうだろうな。では最後に、この休戦をよく思わなかった例を見ていくぜ。まあ戦争中だから、よく思わない人もいるわよね。その一人がアドルフ・ヒトラーだ。あれ？この人って第二次世界大戦時にいろいろやる人じゃなかった？まあそうなんだが、第一次世界大戦時は従軍して兵士として戦場に出ていたんだ。その時ヒトラーはこう言ったという。戦時中にこのようなことをするべきではない。まあなんとなく予想はついていたけど、やっぱりそうなるのね。戦争は国の運命がかかっているものだから、そんな時にクリスマスを祝うのは違うんじゃないかってことよね。そうだな。この停戦は先ほど述べたように公式の停戦ではないため、もちろん戦闘が継続していたところもあるんだ。クリスマスを祝おうとして塹壕から出たところ殺された兵士もいたそうだぜ。確かに公式じゃなければ反対する人も多そうよね。祝おうとして殺された人がいるのは悲しいわ。今後クリスマス休戦が訪れることはなく、第一次世界大戦終結まで戦いは続くぜ。奇跡の休戦だったのね。解説ありがとう。おう。さあ今回はクリスマス休戦について解説したがどうだったか？実際に前線で戦っている兵士のことを考えれば、少しの休戦も大切な時間だったんじゃないか、って思うわ。
反対する人もいるけど、こういう奇跡が生まれたのを歴史の一つとして知れてよかったわ。そうか、ならよかったぜ。ここまでのご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価コメント等よろしくお願いします。他の動画も見ていってね。